確かに主人のためにならない行動だった。俺も優秀じゃないな。食べますか？なんでポケットからパンが出てくるんだ？人海戦術、いやコミカイ戦術か。容赦ないなマリーローズ。お腹も空いた。くそ、こんなことなら何か食べてくればよかった。ショーンじゃん。嘘でしょ。今のタイミングでお腹鳴らす？仕方ないだろう。パンの力切れだよ。ジョン様、さすがに今のは。ショーンまで。